どうも日本代表ジャパンです。お願いします。はい、ということでですね、皆さん長らくお待たせいたしました。ということで本日は柏レイソル確定スカウト最後となるディフェンダーゴールキーパー編をね、やっていきたいと思います。まずはこちら、センターバックの選手ですね。センターバックの選手、この 4人の選手がいます。ということで早速見ていきましょう。こちらということでね、まあ結構いろんな確定の仕方があるのかなというイメージでした。はい、ということでね、ここら辺は、止めていただいてね、ゆっくり欲しい選手がいるという方はね、そこで止めていただいてゆっくり見ていただきたいなと思います。続きましてこちら、右サイドバックですね。右サイドバックの選手は、お一人だけなので、もう右サイドバックだけでいけると思います。次はこちら、左サイドバックですね。左サイドバックの選手、このお二方おりまして、まあこちらも結構、種類があるという感じなのかなと思いますね。はい。ということで次は GK ですね。はい、ということで GK はこちらですね。いや、まあこちらもね、いろいろあるのかなといったところで、まあ、柏ね、確定スカウトはここら辺にしていきたいと思いますが、2019年の最初のスカウト確定はね、ヒントはこれに載っておりますので、皆さんコメント欄にてね予想していただきたいなと思います。ということで、まあここら辺でね終わりにしていきたいと思いますが、ヒントというか ほぼほぼ答えだとは思っていますので、まあ予想してみてね、次回の動画を楽しみにしていただければなと思います。ではね、次の動画もよろしくお願いします。では。